カカポ、カカポに会いたい。そんなにスマホを至近距離で見てたら目が悪くなるわよ、タヌキさん。というかそれ、どうやって顔にくっつけてるのよ。あ、キツネさんだ。ほら見てこれこれ。かわいいカカポの動画。あら、これはニュージーランドの現地で保護されている子かしらね。飛べなくてどんくさいけど、人間が好きな愛らしい鳥よね。でも、確かに100羽ぐらいしかもう生き残ってないんだよね。いつかカカポをペットにできたらって思ってたんだけど、まだ道のりは長そうだし、もしかしたら何かの病気が流行して絶滅しちゃうかも。まあ、数が少ないとその可能性は拭いきれないわね。保護活動が無事に実を結んで数が増えていくのがもちろん一番いいことだけど、万が一絶滅しても、もしかしたらもうワンチャンスつかめる可能性があるのよ。ワンチャン。というわけで今回は絶滅から復活した生き物について紹介するわ。生物の歴史はまさに進化と絶滅の繰り返し。環境に適した生物が生き残り、絶滅の代わりに新種の生物も誕生してきたけど、ここ数百年は人間の生息地の拡大で数を減らし、絶滅した生き物もたくさんいて、過去400年に絶滅した哺乳類の 45-50% は20世紀になってから絶滅したと言われているわ。とんでもない絶滅だ。絶滅の恐れのある野生生物をまとめたレッドリストでは、過去50年前後見つかってない野生生物を絶滅とカテゴリー分けしているものの、特定の種類の生き物が本当に絶滅したかどうかを科学的に証明するのは難しく、後に再発見されたり人工的に増やしたり復活するレアケースも存在するのよ。すごい奇跡じゃん。今回はそんな奇跡の復活を果たした生き物たちを紹介していくわ。まず最初に紹介するのはトキよ。トキはペリカン目トキ科トキ属に分類される、真っ白な体に真っ赤な頭が特徴的な鳥よ。トキといえば日本の鳥ってイメージがあるよね。日本の国鳥はキジなのに対し、トキは日本を象徴する鳥と言われるけど、タヌキさんは国鳥って何かわかるかしら？よくわからないかな。そもそも国鳥ってどうやって選んでるんだろう？国鳥の選び方は、その鳥が国の文化や歴史的にどう深く関わっているかを考慮して、国がどの鳥を国鳥にするのか選ぶことが多いわ。ふむふむ。国鳥のキジの場合は桃太郎の話に登場したり、オスは美しく勇敢な性格で、メスは母性愛が強いこと、人里が近い林などで見かける機会が多いこと、これらのことが考慮されて、昭和22年にキジが日本の国鳥に選ばれたのよ。ただ日本を象徴すると言われる時は、学名をニッポニア日本と呼び、江戸時代の終わり頃に日本にやってきたドイツの学者シーボルトが、日本狼と一緒にトキの標本をオランダの博物館に送った際、日本のシンボルのような鳥だとしてトキにこの日本らしい学名をつけたわ。確かに日本の日の丸にも似ててすごく綺麗だけど、復活ってどういうことなの？トキの生息地は日本を含むロシアや中国、朝鮮半島などのユーラシア大陸東部だけど、2019年時点でトキの個体数は日本で600羽、中国では2600羽、韓国では363羽確認されているわ。想像以上に少なくない？実はこれでもかなり増えた方なのよ。ひどい時は世界でわずか数羽になるまで減少して、一時は絶滅してしまったからね。そうだったんだ。それじゃあここからはトキが絶滅した経緯について説明するわよ。トキは18から19世紀頃まで東アジアではごくありふれた鳥の一種だったけど、乱獲や農地開発、人間が農薬を散布したことで獲物が減って食べるものがなくなってしまい、彼らの住処の水田も時代の流れとともに減ってしまったわ。こうして大正時代の終わりには野生のトキは絶滅してしまい、その後国を挙げてトキを保護しようとする動きが高まり、1952年に特別天然記念物に指定して厳格に保護したものの、1950年時点で自然界における推定個体数はたった20羽しかいなかったのよ。20羽とか、もう保護するの完全に手遅れなんじゃ。その後1967年にトキ保護センターが完成し、野生のトキを保護して増やす研究が続けられたけど、目立った成果を上げることはできなかったそうよ。ああ。しかし1981年には中国で日本のトキと遺伝子が 99.935% 一致するトキが見つかり、1992年に中国でトキの人工孵化を行い無事成功。1998年には日中友好の証として、オスとメスのつがいのヨウヨウとヤンヤンが贈られ、
1993年には佐渡トキ保護センターが完成し、1999年から日本で最初の人工孵化のトキが生まれたわ。お、順調な流れじゃん。それからは中国からトキを借りたり、生まれた個体を送り返したりしたんだけど、2003年に日本産の最後のトキ、金が死亡してしまったのよ。悲しいな。それでも佐渡島では2008から2018年までに繁殖した個体327羽を野生に放ったりして、国も粘り強くトキの保護に努めているわ。これからもっとトキがいっぱい増えるといいね。でもこの状況はこの状況として、新たな問題も生まれているのよ。え？327羽が放たれた佐渡島はトキの野生復帰についておおむね肯定的なものの、高齢化が深刻で、トキを守るために必要な除草剤などの使用が制限されたり、遺伝的にほぼ同じなため外来種ではないものの、海外から譲り受けてまで放鳥する必要性があるのか、トキだけでなく彼らが必要とする水田や生物も守る必要があるのではないかなど、現在でも多くの課題が残されているわ。それは確かに意見が分かれそうな問題だね。次に紹介するのはフェルツコウカメレオンよ。うわ、なんだか絨毯みたいな模様のカメレオンだ。フェルツコウカメレオンはアフリカの東海岸沖にあるマダガスカル島のみに生息する固有種で、異性と遭遇したりストレスを感じると体が鮮やかな色に変化する特徴を持っているわ。しかし最後に発見された記録があるのは1913年で、100年以上見つかっていない絶滅した幻の生き物だと考えられていたわ。え、でもここにカラー写真があるってことは。そう、2020年10月30日にドイツとマダガスカルの研究チームが現地を調査にあたり、100年ぶりに生きた個体を発見する快挙を成し遂げたのよ。うおう、奇跡の復活だ。でもどうしてそんな長い間発見されなかったの？フェルツコウカメレオンが住むマダガスカル島は雨が大量に降り続く期間があるんだけど、その雨がたくさん降る数ヶ月間しか生きられなかったり、生息地までの道のりが険しすぎて人間が近づくことが難しいことも一因だったようね。ってことは今回は本気で探したのかな。そうね、今回発見に至った理由はアメリカの野生動物保護団体の活躍も大きく関係していて、同団体はサーチフォーロストスピーシーズという最低10年間目撃されていない生物種を捜索するプロジェクトを世界各地で行っており、そんな地球規模の調査の中でこのフェルツコウカメレオンは見つかったのよ。すごく夢のあるプロジェクトだ。プロジェクトチームは2018年3月からこの幻のカメレオンの調査を開始したものの、2年以上成果を上げられず、予定されていた調査期間の終了日があと数日に迫った頃、なんとそんな奇跡的なタイミングで木の上や眠った個体を次々に発見。あっという間にオス15匹、メス3匹を見つけ、メスに関しては初めて発見できたのよ。ドラマみたいな展開だ。こうして絶滅したと言われた種が発見されたことで、現地の生態系や保全状況を再確認できて、自然が今どういう状況に置かれているかを正しく分析できるようになるわ。でもカメレオンって爬虫類の一種だよね。さっきさらっと寿命が短いって話してたけど、爬虫類って長いんじゃなかった？ワニとカカメは100年以上生きる場合もあるから長寿のイメージが強いけど、カメレオンは全体的に短く、ペットとして飼われているものでも3から7年程度。フェルツコウカメレオンと同じぐらい短命で有名なのはラボードカメレオンで、ラボードカメレオンは生まれてからたった5ヶ月で寿命を迎えると考えられていて、地球上には約175万種の生物が住んでいるんだけど、このカメレオンは四足動物の中で最も短い寿命の生物だと言われているわ。ハムスターでももっと長生きするのに。次に紹介するのはクニマスよ。クニマスは全長30から40センチのサケ目サケ科に分類されるベニザケの仲間で、秋田県の田沢湖にしか住んでいない幻の淡水魚なのよ。すごい貴重そうだけど、この魚も絶滅しちゃってたの？なぜこのクニマスが絶滅してしまったかというと、1940年に電力供給を増やすため生息地の田沢湖の湖水を利用した水力発電所が建設された際、湖水を補うために導入した多摩川の水の中に塩酸や硫酸などの強酸性の水が大量に流入したため、田沢湖に住んでいた生き物たちは壊滅的な被害を受けることになったわ。とんでもない環境破壊じゃん。湖は一気に酸性化し、同年にはクニマスの捕獲数はゼロに。田沢湖町観光協会は事の重大さに気づき、クニマスの発見を呼びかけ、
1995年11月に100万、1997年から1998年まで500万円もの懸賞金をかけることに。全国から14匹の魚が送られてきたものの、それは似た別の魚で絶望的な状況だったわ。それなら僕が本気出して懸賞金を。もう懸賞金はかかってないし、その後2010年に見つかったのよ。あ、そうなんだ。ってことは、誰かが見つけてくれたのかな？発見した人は一般人ではなく、誰もが知る専門家。あの魚くんよ。え？ジョジョジョで有名なあの人が？そうそう、過去動画でも紹介しているんだけど、さかなクンはただの魚好きじゃない。世界的にも有名なものすごい偉大な人物で、東京海洋大学名誉博士であり、同大学の客員教授も務める日本が誇る魚類学者なのよ。彼はとある依頼で絶滅したクニマスのイラストを描いてほしいと頼まれ、参考のため禁煙種であるヒメマスを取り寄せようと考えたわ。しかし当時は2月で、時期の問題からヒメマスを水揚げした業者はほとんどおらず、山梨県にある西湖で捕獲された4匹をなんとか入手したところ、そこに居合わせた水中カメラマンが、あれ、これって本当にヒメマスですか？クニマスっぽくないですか？ギョヨ、確かにヒメマスとちょっと違いますね。と、微妙な違和感に気づいて、専門の研究グループに解析してもらったところ、なんと、本当に絶滅したと思われていたクニマスだと判明したのよ。なんという大発見。でも、なんで秋田県にしかいなかったはずの魚が、山梨県の湖に？それについては、様々な説が考えられているんだけど、実は、ダム建設前に田沢湖から人工孵化の実験をするため、1935年に長野県、山梨県、富山県にクニマスの卵を送ったという記録があり、その一部が山梨県の西湖に放流され、70年ぶりに再発見されることに。地元の人たちはこれが秋田県で絶滅していたということは全く知らず、ちょっと変わった特徴を持ったヒメマスだと思って普通に水揚げしていたそうよ。まさに東大元暮らしだね。クニマスについてもっと知りたい方は、こちらの著書、池田真紀子さんが執筆した、クニマスは生きていた、という、日本をどのように騒がせたか、発見の経緯や当時の環境問題についてまとめた本が出ているから、気になった人はぜひ読んでみてね。次に紹介するのは赤羽バッタよ。赤羽バッタは、後ろの羽の一部が赤いのが特徴で、体長は、オスが25から27ミリ、メスが30から40ミリで、海岸の松林周辺などにたくさん住んでいて、人間の定期的な草刈りによってできる再装置を住処としていたものの、生活様式の変化で里山の管理がされなくなり、放置され始めると個体数は激減、種の保存法に基づいて国内希少野生動植物に指定されることになったわ。そんなに減っちゃったんだ。かつては東北から関東地方にかけて広い範囲で生息していたものの、長野県では1964年以降確認されておらず、2015年に約50年ぶりに発見。長野県環境審議会は赤羽バッタを原則捕獲禁止として手厚く保護し、2012年以降は新潟、長野、山形、福島の4県でしか確認されていなかったんだけど、2018年には山梨県でも発見されて、少しずつ生態調査が進められているわ。ちなみに、オスの方が小さく、ずんぐりしたメスは草むらを歩いて移動していたそうよ。でも、バッタといえば公害で大量発生するイメージが強いから、こんな風に絶滅危惧種がいるっていうのは違和感がすごい。そうね、公害を知らない人に説明しておくと、一部のバッタには、モードチェンジするように、条件が揃うと生態が一変する性質が備わっていて、普段見かけるようなバッタは、単体で生活する孤独層と呼ばれる状態で、食料がなくなり過密環境になると、群れで大移動して作物を食い尽くす群生層という状態に変化。この性質は層変異と呼ばれ、バッタが大量発生する公害の原因になるんだけど、アフリカでは2020年、砂漠飛びバッタが4000億匹という天才レベルの群れになったし、アメリカに生息していたロッキー飛びバッタも12兆5000億匹という、51万平方キロメートル、日本の国土の 1.3 倍の規模の群れを作り、猛威を振るっていたわ。マジでとんでもない。さすがに大量発生したバッタを守るほどの余裕は人類にはないけど、絶滅危惧種の赤羽バッタは大切に保護して、研究に役立ててほしいわね。それじゃあ、最後に番外編として紹介するのはニホンカワウソよ。
日本カワウソは体長64から82センチ、体重5から11キロでユーラシアカワウソに近い見た目をしていたわ。え、日本にカワウソっていたんだ。カワウソといえばインドネシアやカンボジアなど東南アジアに生息する最小種のコツメカワウソが有名だけど、明治時代までは北海道から九州、対馬や五島列島に至るまで日本各地の河川に生息していたわ。それなのに絶滅したの？主に夜行性で、魚やテナガエビ、カニやカエルなどを食べる肉食性で、岩の割れ目や茂み、岸辺近くの木の根元の穴などを住処にしていたものの、水辺が汚くなったり、毛皮目的で大量に捕獲されて、明治から昭和初期にかけて数を減らし、北海道では1906年には年間891頭のニホンカワウソが捕獲されていたものの、12年後の1918年には年間7頭にまで減少。このような乱獲が全国各地で行われたため、日本は慌てて1964年に国の天然記念物に指定、翌年には特別天然記念物に指定したものの、1979年昭和54年6月に高知県で撮影されたのが最後の目撃例になってしまったわ。いなくなるのはあっという間だ。そして2012年に環境省は、ニホンカワウソのような中型の哺乳類が人目につかないまま長期間生息し続けていることは考えにくいという理由で絶滅動物に指定したのよ。生き物が地球からいなくなるって本当に悲しい。でも悲しむのはまだ早いわよ、たぬきさん。2016年、高知県の海岸で有志の方がニホンカワウソらしき姿を写真に収めたと発表したのよ。え？もしかして絶滅してなかったの？釣りの最中、見慣れない姿の生き物が海から顔を出していることに気づき、慌ててシャッターを切ったところ、首の毛の白さや泳ぎ方からニホンカワウソだと確信し、2017年には3回、2020年5月には赤外線カメラで動画の撮影にも成功しているわ。やった！ニホンカワウソは生きていたんだ。でも、それはまだ断定することができないわ。なぜゆえ？有志グループは、食べた痕跡や巣穴などの証拠からニホンカワウソ以外に考えられないと結論付けているものの、実物を詳しく調査せず、ニホンカワウソだと確証を得るのは難しいわ。2017年にも、長崎県でニホンカワウソの糞と思われるものが見つかったものの、環境省の DNA 調査でユーラシアカワウソのものだったという事例があったからね。証明するのは難しいんだな。もしこれがニホンカワウソだったら、世紀の発見で喜ばしいことだけど、万が一に備えて生息地を隠したり、特別天然記念物として国が厳重に保護する必要があるため、生息地周辺を保護区に指定し、漁網を撤去したり、地元住民の理解を得る必要が出てくるわ。いろんな課題があれど、ニホンカワウソが生き残っていると私は嬉しいけどね。僕もその方が嬉しいな。ニホンカワウソの生存の是非については宗像満さんの著書ニホンカワウソは生きているを読んでみることをお勧めするわ。彼らの目撃情報や調査を取材した著者が証拠をもとに様々な角度から生存の可能性を検証していく、探検家がロマンを解き明かしていくようなワクワクする一冊になっているわ。後で読んでみようっと。いろんな復活した生き物を紹介してきたけど、どうだったかしら。復活って最初はどういう意味なのかよくわからなかったけど、偶然見つかっていなかった動物とか、まだ見つかる可能性がある動物もいるってことがわかったよ。そうね、絶滅は悲しいことだけど、人類には生息数ゼロを証明できないからね。もしかしたらまだ地球のどこかで生きているかもしれない。ニホンカワウソのように一縷の望みをかけて探求している人もたくさんいるのよ。でも人間の手で乱獲されたりして数を減らしてしまった動物たちもたくさんいて、そういう話を聞くと残念な気分になるな。大事なのはそうした歴史から学んで次に生かすこと。絶滅した経緯を知り、再発見を喜び、生き物を保護する大切さを伝えていくのよ。よし、決めたぞ。決めたって何よ。僕今日から大事なお肉を将来に残すためしばらく食べないようにするよ。え、そうと決めたら今夜は何食べようかな。家畜は人間が管理してるんだけど、何もかも勘違いしてるわね、たぬきさん。